はい、こんにちは。日本人初の4団体統一王者に井上選手がなりました。おめでとうございます。おめでとうございます。というわけで、はい、まあ、あの日の試合をね、ちょっと喋ってもらおうかなと。この凡人が天才を語る回だよね。そうだね。ああいうボクシングをするしかないっていうのは、まあ、ポール・バトラーが、うん、まあそうなるんじゃないかなっていうのはあってね、あのエビスと一緒に、うん、あの撮った動画でも喋ってたけど、まあ手が出なくなるんじゃないかなと。でぐるぐる動きまくってサバイブモードに入ると、まあ1ラウンド目はさ、まあそうなると思うんだよ。そのまあ見てる方は勇敢に行けよって思うかもしれないけど、まあ1ラウンド出だしよくて勇敢に行ったロドリゲスが秒殺されたじゃん、2ラウンドやっぱああいうのを見てるからいやだからそのこと言ってんだよね、確かポール・バトラーが。うん、あの試合もさ、振り返って見てないから細かいところまでは分かんないけど、もう自分が何か打ったらもう返されるっていうのがあったよね、うん、でそのボクシングの構えっていうのがさ、まあまあ例えばガードを上げてとか、基本的なことがあるんだけども、やっぱりあのクラスに行くとおそらく構えっていうのがすごく大事になってくると思うのよ。例えば剣道で言ったらさ、こうやって剣先を相手に向けるわけじゃん。でもこれは上級の人とそうでない人だと、やっぱりこの構えられた方はもうすぐ分かると思う。本当に上級の人にスッて構えられたら動けないと思う。それはもう剣先の角度とかさ、腕の角度、まあ、ここの角度もあるし、あとはやっぱその足の位置もあるしさ、動けなくなるんだよ。だからもうポール・バトラーそうだったと思うよ。だから動けないからもう横に動くしかない。序盤なんかこうやって上体でフェイントかけてたじゃん。で、で、俺らも見ててさ、あ、何もかかってないっていう話なの。もう、井上のや微動だにしてないから、こうやってやってるのに、あ、もうダメだってなるじゃん。反応なかったらね、うん、どうしようもないもんね。それはまだわかるのよ。やっぱり攻撃っていうのは入ってこなきゃいけないから、このスペースに。でそのスペースの外でこうやってかけてるから何にもなんない。そんなその距離感っていうのもパーフェクトにおそらく把握してるだろうからさ。でも中盤はステップインでフェイントかけてたの、うん、それにもほぼ反応してなかったからねまあちょっと状態でステップインに合わせてこうしてたかもしれない。自分がねこうやって意図を持ってパンチを打つだけじゃないよ、うん、意図を持ってやった動きに対してもう完全に見切られてるわけじゃん。まあもう手が出なくなるよ、そりゃ無理だもん。だって 100% 合わせられるって思ってる状態で出るって、まあそれもまた意味のない選択だもんね。うん、それは勇敢とは言わないで、まあ途中さ、ロイ・ジョーンズみたいなさ、こうやったよね。あとロープに詰まってこうやってさ、うん、もう打ってこいよってやったよね。あそこはちょっと一つ言いたいかな。こうやってやったじゃん、うん、あれあのシーンちょっとあんま覚えてない。でもこうやってやってすぐパンチ打ったよね、うん、でこうガードこうやってガード固めて打ってこいってやった時もポール・バトラーがちょんちょんってやったらもういきなり右返したよね、うん、ちょっと早いよねもうちょっと動かさない、もうちょっと、そうそうそうやっぱダメだもっと打ってこなくなっちゃったから。でもあのガード下げてこれ、うん、これって逆に打てないんだよ。だって 100% 合わせてくるからだからまあ今回の試合を見てみても本当にああいう遊びもあるよね。彼の持ってるものっていうのは、持ってるボクシングの動きっていうのはまだ別に全部出してるわけではないと思うんだよ。でも階級が上に行けばやっぱり自分のパワーに対する相手の、まあ、自分のパワーっていうのが少しずつさ、特別なものじゃなくなってくるじゃん、階級を上げていくと。あとまあでかい相手も自分よりもうやっぱフレームが一回り二回りでかい相手になると、要するに被弾覚悟でブロッキングしながら潰しに来たりするっていう選手も出てくるだろうしさ。だそういう時にさ、もっともっと彼の持ってる技術ってのが表に出しながら戦っていくことになると思うんだよ、はい、
もう今はこうやってポンポンバチンって終わるかもしれないけど、体がでかいやつだったらあれじゃ無理になってくる。でそうなった時はもっとサイドの動きを駆使したりっていうね。だからそれは今のところは試合ではね、そんなに見せてない部分、まあただ練習ではおそらくやってるだろうけど、だそういうのをもっともっと持ってる技術っていうのをフルに使って試合に挑むことになると思うんだよね。相手がでかくなればでかくなるほど。まあ、でもなんかロマチェンコのフェザー級みたいな感じじゃない？これ1階級で全部出し尽くすみたいなことになるのかね。だから1階級ないしはもう2階級フェザー級ぐらいまで全然見たいよね、うん、フェザーまで上げないと全部出した井上尚弥は見れないんじゃないかでもねえ、本当に徹底的にアウトボクシングする試合も出てくるかもしれないし、ダンって立っただけでもう今もうみんなぐるぐる回っちゃうじゃん。まあそうじゃないやつらが出てくるだろうからね。毎回撮るたびに思うんだけどさ、うん、マジでもう喋ることなくねって。ないよ。だってもう今日言った話も多分表現書いてるだけで同じことを過去にも喋ってんだろうだいぶ希釈して話してるただポール・バトラーがあの戦あれで手が出ない、もっと打ち合えっていうのはね、まあ無理だよ。あそこまで差があると、うん、いけると思っていくもんだからね可能性をね 1% でもあればね、そうそうそう、いくだろうけどね。でもあそこまでぐるぐる回ってる間を相手をボディで最終的に倒すんだもんね。でもこれで本人ももうスーパーバンタム級って言ってるよね。まあスーパーバンタム級って言ったらね、やっぱりフルトンと、まあ、フルトン上げちゃってるけどね。なんなんだよな本当に。あと誰だっけ、ムロジョン。ムロジョンか。ムロジョンもね、そんな体のサイズ的には大きくないと思うけどね、うん、横にでかいもんね、ぶっといもんね。あとその、まあ、過去の対談で岩佐良介も今まで手合わせた中で一番スペシャルなのがムロジョンって言ってたからね。早く苦戦してほしい。まあそういう姿を見てみたいよね、うん、それをまた。だから本当に苦戦した試合って過去、まあ、ドネア戦も苦戦っていうふうには見えないけどね、別にその1戦目だよ、うん、もちろんまあ苦戦か、聞かされたし、まあ、あるからね。あるまあでもやっぱ何よりもすごいのが、もう戦う前から相手のファイティングスピリットが、ね、欠けてるってことだよねで、だからドネアなんかはもう1ラウンドで、まあ、実質終わらされたわけじゃん、この間の。で今回の試合アラン・ディパエン、その前のフィリピンのサウスポー、もうまあちょっと似たような展開だもんね、うん、今までのねこういう世界チャンピオンの人たちもやっぱみんな苦しみながらさ、うん、防衛戦っていうのを重ねてきてたからね、うん、でもなかなかついてないよね。面白いカードをぶち上げたることなく結構来てしまってるからね。でもそれ結果なんじゃないの、あえて終わらせようからじゃないのだってロドリゲス、うん、相当強いってことが今も証明されてるじゃん。そのロドリゲスもちろん強いんだけど、うん、その評価としてはさ、うん、もっと評価されてる選手ってスーパーフライ時代にもいたわけじゃん。例えばエストラーダ、ロマゴンなんて同じスーパーフライだったし、うんうんうん、まあそういう、まあある意味パウンド4パウンドに入ってくるようなファイターってことだよね。そうそうそう、やっぱりあの時のローマン・ゴンザレスだよね。シーサケットに負けたからね、うん、やっぱあれだよね。今回メンバーシップというものをですね始めさせていただきます。だメンバーシップ内では特に海外で活動する僕たちの舞台裏っていうのをどんどん、提供していきたいと思います。